そしたら、今日の聖書箇所を読んでいきたいと思います。ルカの福音書の5章の17節から26節です。ルカの福音書の5章の17節から26節です。じゃあ男性は僕と一緒に、女性は久美子さんと一緒に読んでいきたいと思います。じゃあ17節から3、はい。ある日のこと、イエスが教えておられると、パリサイ人と律法の教師たちもそこに座っていた。彼らはガリラヤとユダヤとのすべての村々やエルサレムから来ていた。イエスは主の道からをもって病気を治しておられた。するとそこに男たちが中風を患っている人を床のまま運んできた。そして何とかして家の中に運び込み、イエスの前に置こうとしていた。しかし大勢人がいて、どうにも病人を運び込む方法が見つからないので、屋上に登って屋根の瓦を剥がし、そこから彼の寝床をちょうど人々の真ん中のイエスの前に吊り下ろした。彼らの信仰を見て、イエスは友よ、あなたの罪は許されましたと言われた。ところが律法学者パリサイ人たちは理屈を言い始めた。神を汚すことを言うこの人は一体何者だ。神の他に誰が罪を許すことができよう。その理屈を見抜いておられたイエスは彼らに言われた。なぜ心の中でそんな理屈を言っているのか。あなたの罪は許されたというのと、起きて歩けというのと、どちらが優しいか。人の子が地上で罪を許す権威を持っていることをあなた方に悟らせるためにと言って、中部の人に、あなたに命じる、起きなさい、寝床を畳んで家に帰りなさいと言われた。すると彼は立ちどころに人々の前で立ち上がり、寝ていた床を畳んで神を崇めながら自分の家に帰った。人々は皆ひどく驚き、神を崇め、恐れに満たされて、私たちは今日驚くべきことを見たと言った。はい、お願いします。イエス様、今から、あなたの言葉を共に、見ようと思っていますが、語る者も聞く者も助けてくださり、その中から必要なことをあなたが教えてくださいますようにお願いします。お願いしてイエス様のお名前によってお願いします。アーメン。はい、福音書の調和表に従って順番に見てきていますけれども、前回は大病人の人がですね、お心一つで癒していただけますというふうに、清くしていただけますと言って、イエス様が癒してくださったというところを見ました。それで、今回はですね、中部の人が癒されたという、そういうところを見たいと思います。場所についてはですね、ルカの方ではちょっとわからないんですけども、マルコの福音書の方の同じところを見ると、カペナウムにもう一度戻ってきたっていうふうに書いてあるんですね。でカペナウムに帰ってきて、ある家でイエス様が教えておられたという、そういう状況です。そして、その、なんていうんですか、家はですね、この状況をいろいろ見ると、ある程度のたくさんの人が入る家っていうんですね、そういうような感じで、イエス様に会いに来た人々と、それとルカの方では、このパリサイ人と律法学者ですね、その人たちが座っていたっていうふうに書いてあります。でこのパリサイ人律法学者はガリラやユダヤのすべての村々やエルサレムから来ていたっていうふうになっていて、全国のイスラエル全土から集まってきてイエス様を、見に来たっていうんですね。そういう感じですね。イエス様の話っていうのはもうイスラエル中に
広まっていたということが分かります。そして、そこで、このパリサイ人や律法学者たちがイエス様がしておられること、言っておられることが良いか悪いか判断しにですね、ここに来ているという、そういう状況だということが分かります。そんなところに、この中部の人は連れられてきたという形です。で、これもマルコの方では分かるんですが、中部の人はですね、4人の友人に連れられてきていたんですね。4人の人が、その人はもう結構重病だったから自分で歩けなかったからだと思いますけども、床にその人を乗せて、そして、担架みたいにして運んできたという感じでしょうかね。そういう感じで、連れてきました。で、連れてきたのはいいんですけれども、人々が、その家の中にも多分家の外にもですね、押しかけていたと思うんですね。それでも入ることができない、自分たちがもうどうしようも入って近づいていくことができない、ようになってしまっていました。で、そこでもう諦めてもよかったと思うんですけども、もうダメだ、これじゃあちょっと近づけないから無理だなと思って諦める、よくわからないですけど、誰か有名人に会いに行ってファンの人が近づいても近づけない、もうダメだ、もう諦めようとかですね、そういうこともあるかもしれませんけども、本当に熱心な人はもう突き抜けていくかもしれないですけども、そういう感じで諦めてもおかしくない、そういう、状況だったわけですけども、彼らはどうしてもこの人を癒してもらいたい、イエス様のところに、行きたいということでですね、その、屋根に登っていって、そして屋根を剥がしてイエス様の前にですね、その病人を置いたというふうになっていますね。で、仲介書でもちょっとその家の形状っていうのがちょっと詳しくは完全には分かってないようですね。ただ、平屋の上には階段で登れるようになってるっていうことで、そしてルカの方では河原と書いてあるけど、おそらくイスラエルは河原っていう建築じゃなかったんじゃないかっていうことですね。でもルカは当時のギリシャ的な、建築の表現を用いて河原を剥がしたっていうふうに言ってるんじゃないかということでしたけども、屋根の一部を剥がせるようになってたってことですね。ある程度簡単に剥がせる屋根だったってことですね。屋根の役割をちゃんと果たしつつ、でも何とかしようとすればそれを剥がせる、状況ということですね。今でも大工さんがやればできるのかもしれませんけれども、剥がすとその直で入って下ろせるっていうですね、そういうような形状だったようですね。なんかイメージするとね、なんかレンガとか土とか使って建てられた家でそういう感じなのかなというふうにも思うんですけども、ちょっと状況的には、分かりにくいなというところがあります。その2階に連れて行って、そして屋根を剥がして下ろすっていう、そういう行動に出たわけですね。で聖書にさらっと書いてあるので、普通なんかそっかみたいな感じで読めるけれども、今で考えたら、今自分家でそれやられたらもう本当にたまんないなっていうか、そういうふうに思うと思うんですよね。誰の家だったかっていうのはちょっとわからないわけですけども、人の家の屋根を勝手に、剥がしてそして入れてくるというですね、なんてことするんだっていうふうに思ったかもしれないし、屋根剥がすってことはですね、パッパッてやれるわけじゃなくて、なんかみんなが喋ってるとしたら突然屋根がこうなんか崩れてきて、なんか壊してるものが落ちてきてみたいな、それで剥がしてっていうわけですから、本当になんか迷惑だし、なんてその状況的には何が起きてるんだみたいな、ある程度の時間やっぱあったと思うんですね。で、なんかちょっとしたら屋根が剥がれてどうなるんだろうと思ったら、なんか吊り下げられてくるみたいなですね。なんかこうそこにいたらなんか
そこに自分がいたらと思うと、なんかすごいことしてるなっていうふうに思ったし、もし自分がその家の関係者だったらね、なんて迷惑なことするんだって、そういうふうに思ったかもしれません。本当に非常識なことするなっていうふうに思ったかもしれませんね。そういうような、ある意味なんか暴挙みたいな感じすごいことする人でも、それでもイエス様にこの人を会わせたかったし、この人を癒してもらいたかった、そういう彼らの思いと、イエス様が必ず癒してくださるという信仰ですね。それが彼らのうちにあった。で、その吊り下ろされた人を見てですね、イエス様は、怒るとかですね、叱るとかではなくて、友よ、あなたの罪は許されましたよっていうふうに、語りかけてくださったんです。その場でですね、彼らがやったことをもう人にすげえ迷惑かけてるから罪だっていうふうに、それが許されたっていうことも、言えるかもしれないですけども、イエス様の言ってることはもっと根本的な、罪が許されたという内容だとは思います。なんていうんですか、イエス様はだから彼らの信仰を見てっていうふうに書いてあるんですよね。彼らがやったことを見てとかですね、そういう感じではなくて、彼らの信仰を見て、友よ、あなたの罪は許されたっていうふうに言ってくれたわけです。なんていうんですかね、私たちもイエス様の前に出ていくときにですね、整った外面である必要がないですね、そういうことが言えるんじゃないかなと思うんですね。どんな生き方でも、どんな仕方でもですね、イエス様のところに近づこうとするものをイエス様は、友よ、あなたの罪は許されたっていうふうに語ってくださる、そういうことじゃないかなと思うんですね。自分のなんか行いとか自分のいろんなものを見るとですね、こんなんではイエス様に近づくことはできないんじゃないかっていうふうに思うわけですけども、どんな暴挙に出た人でもですね、その信仰を見て、イエス様は友よ、あなたの罪は許されたって、イエス様を求める心ですね、それを見て、あなたの罪は許されたんだっていうふうにして、イエス様は受け入れてくださる、そういう方だと思います。本当に私たちも自分を見るとですね、コロコロ変わったりですね、いいことをしたかと思えばすぐ悪いことをしたりとかですね、心の中ですごいひどいことを思ったりとか、いろんなことをするわけですね。行いとして悪いことをする時もあったりしますけども、クリスチャンの陥りやすいのは心の立法というかですね、心の中でこんな風に思っちゃったとか、あんな風にしちゃったとか、なんかそんなそういうこともあるかもしれないですけど、自分で自分の状態を見て、こんなんじゃイエス様を近づけないんだとか、そんなことはないっていうふうに、言えると思います。イエス様はどんな姿であっても、イエス様の前に近づいてくる者に、友よ、あなたの罪は許された、許されましたよっていうふうに語って受け入れてくださる方だというふうに思います。本当に、罪があるならそのままで、間違っているなら間違ったままで、本当に怒っているなら怒っているまま、悲しいなら悲しいままで、イエス様のところに出て行って、行くことが許されているというですね、そういうことだと思います。なんていうんですか、今朝思ったんですけど、パウロがなんかちょっとコリントの人だったかな、ちょっと忘れたんですけど、あなた方自分で自分の心を狭くしてるんですよって言って、私の方では心広くしてるから、あなた方も心広くしてくださいみたいな感じで言ってるところが思い出されたっていうのがあるんですよね。なんか自分も神様に対してそうなんじゃないかなって思うんですよね。自分で心を狭くして、こんなんだったら神様こう受け入れてくれないとか、こんなんじゃダメなんじゃないかとか、そういうふうに自分で自分の心を狭くしてしまってる。神様はもっと広い心で私たちを受け入れてくださってる。なんか放蕩息子のお父さんのように両手を広げて、ほんでここを快く迎え入れようとしてくれてる、
そういうお父さんであるにもかかわらず、本当に自分が自分でこうその勝手に曲げてですね、こんなんじゃ神様見捨てるに違いないとか、怒るに違いないとか、裁くに違いないとか、そういうふうに感じて自分で心を狭くしていってしまってるんじゃないかなと思います。で、人っていうのはやっぱ自分で考えて自分で基準を決めちゃうのが好きだなって思うんですよね。自分でこうだったらこうだってこう結論出しちゃいやすいですね。そういうところがあると思う。自分で枠を作ってしまう、自分で自分の心を狭くしてしまうっていうのがあると思います。イエス様はもっと心を広く、私はもっと心広いから心広くしなさいよって、本当に、言ってくださってるんじゃないかな。そのままで出てきなさいよって言ってくださってるんじゃないかなということを思います。そのようにしてですね、屋根をこう剥がして下ろされたこの中部の人ですけれども、イエス様はその人自身の信仰だけを見てではなくて、彼らの信仰を見て、友よあなたの罪は許されたというふうに語ってくれたんですね。こうなんていうんですかね、このところに、私たちが信仰にあっては助け合えるというですね、そういうところも現れているというふうに思います。本当に私たちそれぞれの信仰を、見て、なんていうんですかね、互いの信仰を持って励まし合うことができるとか、取りなし合うことができると、そういうものだというふうに思います。あるところではある人が欠けていても、他の人がそこを持っていればそれを補うことができるですね。そういうようになっていると思います。ある人が落ち込んでいる時は他の人がその人のために取りなすことができる、励ますことができるとかですね、そういうふうになっているというふうに思います。イエス様は、たった一人の信仰を見てではなくてですね、彼らの信仰を見て、仲間の信仰を見て、そして友よあなたの罪は許されたというふうに語ってくれました。私たちもそのようにして、信仰にあっては励ますこともできる、支え合うこともできるものとして作られているというふうに思います。前にもお話ししましたけども、本当に、信仰のね、スタイルとか持ち方とか、そういうのが違って、本当にそうすると私たちは自分と同じようでないからあの人は、間違っているとか、あの人はいらないんだとかですね、そういうふうに、思ってしまいがち、自分と切り離してしまいがちっていうですね、そういうところはあると思うんですけども、自分と、全然違う人と合わせるっていうのはね、難しいですけども、無理して合わせる必要もないと思いますけども、でも全然違う人とも、どんな人ともイエス様にあっては、体一つということで、本当に互いが、支え合う関係というですね、励まし合う関係に置かれている、そういうものなんだということは覚えていきたいというふうに思います。本当に、イエス様は体に本当に全然違う器官を置いて、それぞれが働いて一つの体となるように作ってくださったとあるように、本当に、みんな違うけれども、それはイエス様にあって一つの体として動くようになっているということですね。それを忘れないでですね、本当にあの人は、私と違うからダメなんだとか、いらないんだとかですね、そういうふうにして、思わないようにしていきたいなというふうに思います。そうやってですね、イエス様が、彼らの信仰を見て友よあなたの罪を許されましたと言いましたけれども、この言葉はですね、彼に対して最も必要だから語られたっていうところもあると思うんですけども、明らかにですね、パリサイ人と律法学者を意識している、これを言ったら必ず食いついてくるっていうですね、そういう言葉を選んで語られたっていうこともあると思います。案の定ですね、彼らはそれを言った途端、心の中で理屈を言い始めた。神を汚すことを言うこの人は一体何者だ、神の他に誰が罪を許すことができようというふうにして反応しているわけで
マルコの方でもそうなんですけど、口に出して言ってるんじゃなくて心の中で理屈を言い始めたっていうふうに書いてありますね。でそれに対してイエス様はそれをイエス様の霊によって見抜いているんですけども、22節、その理屈を見抜いておられたイエスは彼らに言われた。なぜ心の中でそんな理屈を言っているのか。あなたの罪は許されたというのと起きて歩けというのとどちらが優しいかっていうふうにして、言ってるわけです。まあそれもすごいなというふうに思いますけども、彼らの心の中の理屈、彼らはイエス様がどういうものか判断しに来たわけですけども、やっぱり神を汚すものだ、神を冒涜するものだっていう判断したわけですね。で彼らの結論は、一貫していたって、最初の頃から最後まで一貫していた。イエス様がやってるのは、越権行為というか、冒涜罪、人間の域を超えていて神を冒涜しているものなんだ、そういうもので、最後までそれによって十字架にかけたんですけども、このところにもその一端が見えています。全ての立法学者やパリサイ人たちが信じなかったわけではないわけですけれども、でも多くの人はそうやって神を冒涜しているものなんだっていう形でイエス様を断罪していきました。それに対してイエス様が言った言葉はですね、ちょっとなんかとんちが効いてるっていうか、分かりづらい、そういうものだなというふうに思います。23節のあなたの罪は許されたというのと起きて歩けというのとどちらが優しいかっていう、その言葉なんですけども、新海訳の第2版第3版では優しいかっていうところがひらがななんですね。なので優しいが親切な優しい、あの人は優しい人だねっていう優しいか、それとも難しい簡単の優しいっていうのがわからないんですよね。でその元々の意味は簡単っていう方の優しいなんですね。で新海訳2017だと優しいっていうのが優しい簡単っていう方の字になってるんですね。漢字で書かれてる。やっぱり僕は昔ずっとこれ意味が分かんなくてだったんですけども、この優しいっていう言葉がどっちの意味か分かんなくなっちゃうと、これは簡単、どちらが簡単なのかっていうことをイエス様は言っているわけです。で、あなたの罪は許されたというのと起きて歩けというのはどちらが簡単だと思うのかって言ってるわけですけど、これすごい難しいところなんですけども、イエス様が字面で表面上で言ってるのは、あなたの罪は許されたというだけの方が簡単じゃないかっていうような感じの意味なんですね。起きて歩けっていうのは奇跡がないといけないんですね。奇跡が伴わないといけない言葉、でもあなたの罪は許されたっていうのは言うだけだったらですね、簡単、そっちの方が簡単なんじゃないかっていうふうな感じで言っているようなんですね。でも深く考えると、あなたの罪は許されたっていうことが圧倒的に難しいっていうか、なんか人の罪が許されるっていうのは本当にイエス様の命の犠牲がないといけないわけですけども、なのですごくこの一文が二重の意味が取れるような感じにとんちを聞かせて語られているっていう感じがあります。でも、パッとした意味では、あなたの罪を許されたというだけの方が簡単なんじゃないかみたいな感じで、言ってるわけですね。で、24節に行きます。で、人の子が地上で罪を許す権威を持っていることをあなた方に悟らせるためにっていうふうになってて、でこの言葉が前にかかってきてる感じが、しちゃうんですよね。この第2版だと、第2版第3版だとですね、統治法みたいな感じになってて、人の子が罪を許す権威を持っていることを悟らせるために、あなたの罪が許されたというのと起きて歩けというのとどちらが簡単かっていうふうな感じで言ってるっていうふうに読めちゃうんだけれども、内容としてはちょっと違うっていうことです。23節は23節、24節は24節で後の方につながっている感じに
意味合いとしてはなっています。で、2017の方がそのことをよく表しているんですけど、2017の方をちょっとお読みします。ちょっと違いが分かるか微妙ですけども、2017、23節から、あなたの罪は許されたというのと、起きて歩けというのと、どちらが優しいか。これは簡単化の字で書かれています。24節、しかしというふうに書いて、しかし人の子が地上で罪を許す権威を持っていることをあなた方に知らせる、あなた方が知るためにって言って、点々みたいな感じになっていますね。2017の方ね。なので24はでもあなた方が人の子が罪を許す権威を持っていることを知るために私はこのことをしますっていう感じで動き出しているというんですね。あなた方が人の子が地上で罪を許す権威を持っていることを知るために、中部の人に、起きなさい、床を畳んで歩きなさいっていうふうに、そういうふうにして癒しているんです。だから、癒しの奇跡を行ってこの人たちに人の子が地上で罪を許す権威を持っているってことを知らせたいっていうことですね。そういうふうにして文がなっているということです。23節24節ですね。ちょっと分かりにくいんですけども、細かく説明するとそういう感じ、ちょっと何のこっちゃっていう感じなんですけども、イエス様の言ってることがちょっと、とんちが効いてるっていう感じでですね、なんかちょっと難しい話の流れになるなっていう感じなんですけども、端的に言えばイエス様は、地上で罪を許す権威があるんだよということを彼らに教えたかったんですね。そしてその証拠として、彼らが分かるように、その言葉の裏付けとしてこの中部の人の癒しの奇跡をその場で行ってくださった、そういう感じです。で、これを見てですね、人々はイエス様の言葉の力、言葉の権威っていうのを認めてですね、ひどく驚き神を拝め恐れに満たされて、私たちは今日驚くべきことを見たというふうに、周りの多くの人々は言ったわけですね。でもおそらくこの律法学者やパリサイ人たちはそこまで受け入れなかったと、普通一般の人たちに比べれば、彼らはそういうふうにして受け取らなかったんではないかと思うんですね。その後の彼らとイエス様の対立を見るとですね、おそらくそういうふうにはしなかったと思います。こういうふうにイエス様は罪を許すっていうことと病を癒すっていうことをですね、表裏一体のようにして彼らに見せてくださったという、教えてくださった、そういう形です。究極的にイエス様が、人々に教えたいのはあなたの罪は許されたという、そういうことなわけですけれども、でも、病の癒しっていうことも現実的な、そういう良きことですねを通しても、奇跡を通しても、そのことを表すように、されているというふうに、なっています。ですね、この適用というかですね、その、ことを最後お話ししたいと思うんですけども、僕自身はですね、あなたの罪は許されたということと、床を取り上げて歩けということがですね、ハワイで、最後の時に語られたんですね。あなたの罪は許されていますよということ、プラス、床を取り上げて歩けということ、ハワイの最後の週が始まる時の日曜日ですね、ホテルの中の、中庭ってプールがある中庭ですね、そこで一人で歩いていたわけですけども、その時にイエス様が、さあ床を取り上げて歩きなさいって最後、僕に語ってくださったんです。あなたの番が来たから床を取り上げて歩きなさいっていうふうに語られたんですね。で、その時になんていうの、それは同時にですね、あなたの罪は許されているから
もうあなたの罪をなんていうのかな、こう必要以上にほじくり返す必要ないですね。もうあなたの罪は許されているよ、さああなたの番だから歩き出しなさいというですね、そういうふうな感じで、今もつながってきているんですね。先週のメッセージとかで本当に自分の罪を知るっていうことなんですね。そのことの必要性というのがすごく語られたと思うんですけども、本当にそれはそれで本当だなと思うんですけども、でもやっぱり最後神様が私たちに知ってほしいのは、どんな罪も許されてるよっていうことだと思うんですね。で本当にそれをこう必要以上にこねくり回す必要ないというか、ほじくり返す必要がないっていうんですね。もう本当それガツンと語られた時はそれをそうだなって思えばいいと思うんですね。本当に自分罪人だなって思えばいいんですよ。本当になんていうんですかね、何度も何度も同じ罪をほじくり返したりする必要もないし、あとですね、これから先もこんな罪もあんな罪を犯してしまうかもしれないとかですね、今もあの罪もこんな罪を犯しているとかですね、本当に自分で自分をこうほじ返しすぎる必要ないというかな、そういう感じだと思うんですね。やっぱクリスチャンがなりやすい心の立法主義っていうんですね、やっぱそれだと思うんですね。本当にそうなりすぎる必要がないっていう、本当にイエス様はどんな罪ももう担ってる、過去の罪も許してるし、今の罪も許してるし、未来の全ての罪も許してる。だからそれをもうほじくり返す必要がないと、必要以上にほじくり返す必要もないし、必要以上に恐れる必要がないっていうんですね。心配する必要ないよ、だからあなたは床を取り上げて歩きなさいに言われているように感じます。なんと僕自身の性格もそういうちょっと後ろ向きなところがあるんでね、やっぱりそういうふうに過去にあんなこともこんなこともしちゃったなって思い出したりとか、今もあんなこともこんなこともしちゃってる、未来ももしかしたらこんなこともあんなこともやっちゃうんじゃないか、しちゃうんじゃないかとか、本当にそうやってですね、本当に自分の罪深さを恐れたり、失敗を恐れたりとかね、あんなこともこんなことも起きるんじゃないかとか、本当にそういうことなんですけども、本当になんかこうそれをする必要がないっていうか、そうじゃなくて、それをイエス様に委ねて信頼して、あなたは床を取り上げて歩きなさいと語られていることをやりなさいっていう、そういうふうなように思うんですね。で、なんていうんですか、それをする中でイエス様の素晴らしさをまた体験していくことができる、その現実にそうやって向き合っていく中で体験することができる。なんかこう現実の歩みとイエス様の許してくださってるっていう福音がですね、こうなんかセットに働いてるっていうか、ちょっと表現しにくいんですけども、両方がイエス様の恵みを表しているっていうかな、なんかこう現実に起こる素晴らしいことがイエス様の恵みだってなんかこう思うんですけど、やっぱりその根底にはイエス様に許されてるっていうことがなんかあるっていうか、そういう感じがするんです。イエス様が許して愛して恵んでくださってるから、このことがあるんだなってこう感じるんですよね。だから両方からそう思えるっていうか、ある時は罪が許されてるってことが本当にメインに思わされて、なんかこう現実に向き合う力を与えられるし、ある時は現実が本当に素晴らしいことが本当に起こって、本当に自分ってやっぱりイエス様に許されて愛されてるものなんだなって感じることができるっていうか、なんかそういうような現実と福音が表裏一体になって、働いているような感じっていうのを受けるんですね。でこの、人に対してもイエス様は罪は許されましたよって言って、床を取り上げて歩けって言って病を癒してくださって、本当にこう両方に対して働きかけてくださって、現実に対しても働きかけ、その霊的なものに対してですよね、に対しても働きかけて、くださっている、そういうふうにしてなんか僕たちの人生というのは進んでいるんじゃないかなというふうに思います。だからある時には本当に福音をまっすぐ受け取った方がいい時もあります。本当に
罪に許される必要があるんだなって、許されたんだな、感謝だなって思える時がある必要があると思いますし、ある時にはこんな現実のあんな必要にも、あんな問題にもイエス様が答えてくださったんだなって、これ両方が必要だなというふうに思います。そうやってイエス様は私たちの本当に霊的必要にも、そして現実的必要にも答えてくださって、私たちがイエス様の恵みの栄光を知るようにしてくださっていると思います。私たちが恵みの栄光を知るときに、私たちを通して恵みの栄光が表されている、そういうふうにして人生は進んでいっているんではないかなと思います。私たちにも「友よ、あなたの罪は許されました」と言って、そして、起きなさい、寝床を畳んで歩きなさいというふうに両方語ってくださっているんではないかなと思います。皆さんにとって今何が語られているのかということはそれぞれ違うと思いますけども、皆さんにも「友よ、あなたの罪は許されました、さあ寝床を畳んで歩きなさい」、この語りかけがいつもあることと思います。本当に私たちはそのイエス様の語りかけを受け取りたいと思いますね。で、本当に恐れて何もしないということはですね、1タラント、2タラント、5タラントを受け取ったしもべの1タラントみたいな感じだと思うんですよね。自分がこんな罪もあんな罪も犯しちゃうかもしれない、あんな失敗もこんな失敗もしちゃうかもしれないと言って何もしないでいるというのは、もう本当に神様にもらったものを土の中に埋めてただ待ってるだけっていう、死ぬのを待ってるだけみたいなですね、そんな感じですよね。そうじゃなくて、本当にそんな失敗もどんな罪もいろんなこともあるかもしれないけれども、イエス様が担ってくださるから私は床を畳んで歩こうって、そういうのがやっぱり2タラント5タラントの人の歩みじゃないかなと思います。私たちは本当にだから罪とか失敗とかですね、いろんなことを恐れたり心配しないでイエス様に委ねながら床を取り上げて歩くっていうことをですね、現実においてはしていきたいと思います。そしてますますイエス様の恵みの栄光を表しながら生きていきたいというふうに思います。ということで、今日も短いですけどもメッセージを終わりたいと思います。お願いします。